梅雨の時期になるとアジサイが見ごろを迎えます。つい家の中にこもりがちな雨の日ですが、綺麗なアジサイを見にちょっと外出してみるのはいかがでしょうか。マイシティ土浦は土浦市からのお知らせやイベントなど身近な話題をお届けする情報番組です。それでは初めにフラッシュニュースからご覧ください。今週は土浦市水防訓練の模様をお送りします。5月26日、市内佐野湖の桜川河川敷で水防訓練が行われました。これは出水期を前に水防工法の技術向上と水防意識を高めるため毎年開催しているものです。今年も土浦土木事務所や市役所、消防本部や消防団、そして各町内の自主防災組織などおよそ900人が参加し、地域防災の強化を図りました。必要な作業を開始せよ。で、第1号により桜井警戒隊長、第1方面隊と第4方面隊取り出せれば完成です。この訓練の中心となるのは堤防に生じた亀裂の拡大を防ぐ土徳縫い工法や洪水による越水防止を図る積み土の工法など5種類の水防工法訓練です。この水防訓練の目的は先ほどお話ありましたように、まもなく出水期に当たります。水防隊員の士気を鼓舞し、作業通り水防隊員の士気を鼓舞し、技術を高めることによって、災害に備えるのが目的でございます。また水防訓練を実施することによって市民の皆様に水防を理解していただき、協力をしていただくのも目的の一つでございます。これから、自然災害は全国各地で起きると思います。集中豪雨、ゲリラ豪雨など災害は場所を選びません。そのため今日のような水防訓練を実施し、あらゆる災害に対応していきたいと思います。また桜川では消防本部特別救助隊による水難救助訓練も行われ、本番さながらの緊張感の中、隊員たちは真剣な表情で訓練を行っていました。続いて土ほとのコーナーです。すっかりおなじみとなった土浦市のイメージキャラクター、土丸。この土丸を土浦市内はもちろん全国各地に連れ出して写真を撮って送ってください。土丸オフィシャル Facebook に掲載したり、この番組でも紹介したりします。今回の写真はこちら、竹さんからの土ほとです。今回は秋田県大仙市で撮影したそうです。土浦と並び花火の聖地と評される大曲に行ってきました。大曲では式を通じて花火が打ち上げられています。多彩な演出と鮮やかな花火はとても見応えがありました、というコメントをいただきました。竹さん、投稿ありがとうございます。応募方法など詳しくは番組の後半にお知らせします。続いてはお知らせマイシティのコーナーです。今週は天童フェア、親子料理教室、簡単なランチ&おやつ作りに挑戦、夏の昆虫観察会、茨城国体オリジナルポロシャツを販売しますのお知らせです。はじめに天童フェアのお知らせです。6月23日土曜日と24日日曜日の2日間、観光物産協定を結んでいる山形県天童市のさくらんぼをはじめとした特産品を販売します。場所は
23日土曜日が土浦町角蔵と小町の館、24日日曜日が土浦町角蔵、小町の館、J コムスタジアム土浦でそれぞれご覧の時間で販売します。当日は玉こんにゃくの実演販売のほか、 J コムスタジアムでは芋煮カレー、ふわふわのかき氷なども販売される予定です。詳しくは土浦市観光協会までお問い合わせください。次は親子料理教室、簡単なランチ&おやつ作りに挑戦のお知らせです。日程は6月30日土曜日と7月7日土曜日で、どちらも午前10時から午後1時まで。場所は土浦市農産物加工処理センターです。料理内容はご覧の通りです。定員は先着8組で、費用は1組につき1000円となります。お申し込みや電話で土浦市農業公社までお願いします。続いて小学4年生以上を対象とした夏の昆虫観察会のお知らせです。日時は7月7日土曜日午後6時30分から8時30分。場所は小町の館です。定員は先着10組です。電話または直接環境保全課内環境基本計画推進協議会までお申し込みください。最後は茨城国体オリジナルポロシャツ販売のお知らせです。2019年茨城国体開催に向けて、町の雰囲気を盛り上げるため茨城国体オリジナルポロシャツを販売します。左胸と後ろ襟下にそれぞれ土浦市イメージキャラクター土丸の国体バージョンと、生き生き茨城夢国体マスコット茨ラッキーが刺繍されており、とても可愛らしいデザインとなっています。販売額は1枚2500円、色やサイズはご覧の通りです。お申し込み方法は往復はがきに住所、氏名、振り仮名、電話番号、ご希望の色とサイズ、購入枚数を記入し、土浦市観光協会まで郵送してください。返信用はがきに引き換え場所、引換期間などを印刷し、引換券として返送いたします。詳しくは広報土浦6月上旬号をご覧になるか、土浦市観光協会までお問い合わせください。毎週土丸の写真を紹介するコーナー、土フォト。今回紹介した写真はこちらの1枚。それでは応募方法をご紹介しましょう。土丸グッズと一緒にお気に入りの場所で撮影した写真をメールで送ってください。その際、撮影した場所、一言コメント、お名前も忘れずに記載してください。なお、お名前はイニシャルやペンネームでも OK です。ただし内容によっては掲載および放送できない場合がありますので、あらかじめご了承ください。皆さんのご応募お待ちしています。続いては土丸を探せです。どこにいるか分かりますか？答えはこちら。
次はウォッチング土浦です。今週は霞ヶ浦湖畔を歩いたウォーキング大会の模様をお送りします。5月26日、霞ヶ浦湖畔のおよそ6キロメートルを歩くウォーキング大会が開かれ、子どもから大人まで100人が参加しました。このウォーキング大会は、市内で活動する運動普及推進連絡協議会が主催して定期的に行っているもので、毎回多くの市民が参加しています。このウォーキング大会は、土浦市の健康づくりの一環として行われましたけれども、今年から運動普及推進協議会の開催で年8回行われるコースの今日は3回目になります。で、今日は霞ヶ浦湖畔を歩いていただいて、霞ヶ浦の香りとですね、涼しい風を当たっていただいて、みんなで健康づくりをしようかなというふうに思っています。スタンプをこちらの方でお渡しをいたしますので、このスタンプの数によりましてですね、10月に開催される健康祭りでお持ちいただければ、非常にいい記念品が出ますのでね、よろしくお願いしたいと思います。参加の方は今までは保健センターで受付をしていましたけども、今年からはもう自由参加でございますので、当日受付をいたしますので、よろしくお願いしたいと思います。今回は水郷体育館からスタートし、霞ヶ浦沿いを歩いて体育館に戻ってくる6キロのコース。当日は日差しが少なく、ウォーキングには最適な気候で、参加した皆さんもおしゃべりをしながら自分のペースで楽しんでいました。公民館で、案内の掲示板を見て、参加が自由だということで、当日来れば参加できるかなと思って、で参加いたしました。日差しも柔らかくて、ちょうどいい運動になったのかなと思いますけれども、霞ヶ浦湖畔でサイクル林道路の脇だったので、走りやすくて眺望も良くて気持ちよかったですね。参加したきっかけはインターネットでたまたま見ました。皆さん歩くのが早くて大変でしたでも天気にも恵まれて楽しかったです。マイシティ土浦では、暮らしやお出かけに役立つ情報を皆さんにお伝えしていきますので、これからもぜひご覧ください。今週は市民アナウンサー竹石がお送りしました。